おお、めっちゃ綺麗。これやね、これやね。ああ、うわ、あ、これがええわ。それをいつも楽しんでるんですよ。これはええわ。そんな日曜日とかの昼下がりにぼーっとして。お疲れです。ああ、うまい。ああ、うまいわ。チーズ好きやからめちゃくちゃうまい。これめっちゃうまそうやな。これいいぶり。そうもう見た目どう見てもカマンベールやけど。そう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 。これ飲んで制御さん、この氷ありますよ。いる。このウイスキーがまたこれ。ロックで飲むのがあんまり。あ、うまいわ。じゃあいただきます。ほんまに美味しい。うまいね。美味しいですか。いただきます。はい。いただきます。チーズとウイスキーでこれ。だいぶ風出てきたね。いや、昼間なかったのに。うん。でも最後こんな綺麗に。来週めっちゃ寒いみたいな。綺麗なあ。いいなあ。どうもなくなったでしょ。ほんまやね。へえ。おはようございます。
えな。ゴーンゴーン